来关心到日本市场了。日本首相下午最新宣布解散众议院，准备要在10月27号提前举行第50届的众议院大选。继2021年10月以来，时隔大约三年的时间再度举行。外界关注的是自民党跟公民党的自公联立政权，在这一场大选之后，能否继续维持过半数233席的优势席次。日本国憲法第7条により衆議院を解散する。十月刚上任的新日本首相石破茂，9号下午最新宣布解散众议院，并预计在27号提前进行选举，创下就任8天就解散国会，以及就任26天就举行大选两项最速纪录。今の政権をご信任いただくために、これをまた正々堂々、誠心誠意この選挙に臨んでまいりたいと思います。为了挽回民众的信任，本次选举自民党决定将不提名12位过去曾卷入政治现金丑闻的议员，并希望借由石破茂的政治蜜月期，让自民党再度于众议院取得多数席次。非公認とする議員の数含めてですね、どういったお話をされたのか教えてください。最終調整をいたしました。いろいろな観点から総合的に判断をするということで、最終的な調整を行ったところであります。総裁が今まで発言をしてこられたことに基づいて決めさせていただきました。別にこの金額以上、この金額以下ということを決めたわけではありません。然而，在这之前发生了一段小插曲。立宪民主党、日本维新会等四个在野党在解散众议院前与石破茂开会，希望能够延长会期，并召开预算委员会审议能登半岛灾区的重建预算。不料却遭到石破茂狠狠拒绝。眼看协商破裂，在野党随即提出内阁不信任决议案。不过，因为众议院按照预定时间解散，决议案未经表决就被废弃。这样的行为明显违反石破茂先前宣誓要在国会面对反对党的承诺，让部分选民感到相当失望。记者陈明俊、林佳莹综合报道。